全日空はボーイング787-9型機の初号機を27日にボーイングのエバレット工場で受領し、羽田空港へフェリーしました。ボーイング787-9、機体番号 JA302A はアメリカ・シアトルのペインフィールド空港を現地時間28日21時3分に出発、21時30分に離陸しました。羽田空港へは D 滑走路に22時37分に着陸し、 ANA 機体メンテナンスセンター前203番スポットへ22時47分に到着しました。 ANA は787ドリームライナーのローンチカスタマーで、787-8 を36機発注し、すでに28機を受領。 787-9 は44機、合計80機を発注しています。今回受領した787-9は機体を 6.1 メートル延長し、約 1.2 倍の座席や貨物の搭載が可能な国内線仕様で、座席が60席多い395席仕様となっています。